胸の上を狙ったケーブルインクラインベンチプレスの説明をしていきます。シートの角度は45度に設定していきます。角度の目安としては下に穴が3つ上に穴が3つくるようにセットします。ベンチ台とケーブルマシンの距離はギリギリ手がケーブルに届く範囲でセットしていきます。両方のケーブルを掴んだらしっかり足で床を押して胸を張ってケーブルを前にプッシュしていきます。この時に胸が丸くならないように注意しながら動作を繰り返していきます。